ちびちゃん寝てるところで鼻をティッシュ入れてみる。くしゃみするしないか見てみよう。寝てる。一枚やってみる。ちび起きないからやって大丈夫。ちびの鼻にやってみる。くしゃみするかね。深くのところ入れちゃダメ。危ない。ティッシュ危ないからね。くしゃみしないね。じゃあ今度髪の毛でやってみよう。髪の毛は深く入れても大丈夫な。くしゃみするかな。じゃあやってみよう。しぴいじめられた。ちょっと深く入れます。する。する。今くしゃみした。やっぱり髪の毛くしゃみした。かわいそう。バイバイ、また。